はい、どうも皆さん、こんにちは。今回からマインクラフトを実況していきたいと思います。はい、やっと買いましたよ。マイクラ。イエーイ、やっと買えた。貯金はたいたからね。はたいてないんですけど、買いました。じゃあ、ワールド作っていきます。マルチもたまにやります。で、ワールド名何にしましょう。じゃあ、日本語は打てないから、日本語の必勝法を教えたいと思います。まずここを押してメモ帳を開きます。で、メモ帳でケイタのマイクラ、なんでこんなケイタのマイクラ実況マップ1で、これを書いて、これをコピーします。コピーをして、ここに、V と、この V と CTRL っていうボタンがあるんですよ。それを同時にコンって押すと、この風にコピーしたやつをここに書けれるんですよ。で、このように日本語を打てます。で、これはサバイバル、チートオフでしょ。オンになってる。オフ、ボーナスチェストオン、ワールドタイプ、デフォルト、村をオンでね。じゃあ行きます。果たしてどんなマップか楽しみです。緊張するわ。全然しないけど。どんなマップかな。早く出ないかな。ワールド生成までカット。持ってきました。ラグいね、このマップ。デスペだからパソコンが。じゃあ行きます。まずこっちに行って、重すぎる。ちょっと横行って、行くんですよ、奥に。この森林を抜けるまでカットできます。カット。はい、戻ってきました。じゃあ行きますか。撮るとラグくなるんで、こんなに描けるは上げずに行こう。ちょっとカット。よし、いいや。とにかく。じゃあ死んだら終わり形式。よし。これね。よし。まだか。よっしゃ。見えない。見える。もうあそこには俺はいけない。なぜだ。3ブロックしかない。もういけないんだ。積んだ。今までご視聴ありがとう。1パートで終わったよ。なんでやねん。くそ。下に行って洞窟見つけてチェストを取ってキャッキャウフフする約束だったのに。俺はまだこんな信じねえぞ。石掘るぞ。おりゃー。